告しましょう。一位のはい。朽ちることのない宝を天に積み上げなさい。ルカ12の33。朽ちることのない宝を天に積み上げなさい。これが今日神様が私たちに与えたいと語りたいと言っておられる言葉です。聖書をお持ちの方がいらっしゃいましたら、この12の33節をですね、全部をですね読みたいと思います。今日の御言葉はその33節の一部というところを抜粋してますので、持ち物を売ってというところから、聖書を持っている方はですね、そこに目を向けて、一緒に33節全部を告白したいと思います。よろしいでしょうか。1のはい。持ち物を売って施しをしなさい。自分のために古くならない財布を作り、朽ちることのない宝を天に積み上げなさい。そこには盗みも近寄らず、死にもかかれることがありません。持ち物を売って施しをしなさい。そして朽ちることのない宝を天に積み上げなさいというふうになります。そしてこのルカの12章に出てくる話というのは、同じ話がですね、マタイの6章にも書かれています。ですので、マタイの6章の方の御言葉も読んで、そちらも参考にしながらですね、共に学んでいきたいと思いますので、このルカのところはなんかしおりを挟んだままですね、マタイの6章の方の19節20節も共に読みたいと思います。マタイの6章19節20節この2節をですね、告白したいと思います。マタイ6章19節20節1、2のはい。自分の宝を地上に蓄えるのはやめなさい。そこでは虫とさびで傷物になり、また盗人が穴を開けて盗みます。自分の宝は天に蓄えなさい。そこでは虫もさびもつかず、盗人が穴を開けて盗むこともありません。はい。マタイの方ではですね、自分の宝を地上に蓄えるのはやめなさいということがあります。宝を地上に蓄えるのではなく、天に蓄えること、天に積み上げること、そのように捧げなさいということがルカよりもよりはっきりと書かれています。自分の宝、朽ちることのない宝、それを天に蓄える、天に積み上げるとはどういうことでしょうか。朽ちることのない宝とは一体何でしょうか。そしてそれを天に積み上げること、天に蓄えることというのは、神様は一体私たちに何を求めて、何を教えたいと思っているのでしょうか。本当の宝というものは一番価値があって、そしてその価値は永遠に変わらないものだと思います。ある人は金やダイヤモンドを宝物だと思う人がいるかもしれません。価値があって変わらないものだと思っているからです。しかし金やダイヤモンドも傷がついたり価値が下がったり、また泥棒に盗まれたりしてしまう、そのようなものです。またある人はお金を宝物だと考えるかもしれません。しかしお金も同じように、盗まれてしまったり価値が変わってしまったり、また死ぬ時にはそれを1円も持っていくことはできないものです。ある人は権力を宝と思うかもしれません。権力を得るために自分の情熱や時間をそこに投資するかもしれません。しかしそういうものもいつかは絞れてしまう、なくなってしまうものです。またある人は若さや美しさというものを自分の宝としているかもしれません。でもそれも時間とともに変わってしまうものです。私は幼稚科の担当してますけど、私今すごくモテモテなんですね。自分で言うのがいいんですけど、もう可愛くて大好きなんです。でお嫁さんにしたいって言ってくれてるんです。まだ直接プロポーズされてはいませんけども、そうやってね言われて、今日も朝行ったらこう膝に乗っかってきたり、後ろからこう抱きついてきたり、すごくモテモテで、その子だけに限らず他の男の子も女の子もねこう来てくれるんですよね。でもそれもあと何年かしてしまったら早ければ何ヶ月何週間したらもうね全然見向きもされなくなるだろうなと思うんですよ。でもっと若い子がいい、もっと可愛い子がいいってねきっとなっちゃうなって思いながら、今日ね朝こう寄ってきてくれるのも喜んでましたけど、ですからそういうものをよりどころにしちゃいけないっていうことですね。美しさや若さは変
ってしまいますね。時間とともに変わるもの、そういうものを自分の宝としてはいけない。本当の宝というものは価値が変わらないもの、永遠に続くものです。では一体一番価値があって永遠に変わらないものとは何でしょうか。それはイエス様ご自身のことです。イエス様はこの世界で一番価値のある存在です。そして永遠に変わることのない存在です。2000年前にこの地上に来てくださって、十字架にかかって死なれ、よみがえって今も生きておられる。そしてこれからも私たちと共に生きてくださる。決して変わることのないこのイエス様ご自身が私たちにとって本当の宝ということができるのではないでしょうか。朽ちることのない宝、それはイエス様ご自身です。そして私たちがこのイエス様を自分の宝としていくならば、そして自分の宝として、そのイエス様に対して出てくる行い、それを行っていくこと、それが宝を天に積み上げるということではないでしょうか。では具体的に私たちはどのような行いで天に宝を積み上げることができるのでしょうか。3つ見ていきたいと思いますけれども、それは第1番目に祈りという宝です。私たちは祈ることによって宝を天に積み上げることができるのではないでしょうか。私たちは去年からですね、新街道のために8時20分に祈りましょうということで教会全体で祈っています。それぞれの場所で祈ります。家で祈るもの、会社で祈るもの、仕事をしているその手を休めてお祈りしたり、食事をしている手を休めてお祈りしたり、一人で祈っていたり、家族で祈っていたり、そのようにさまざまそれぞれの場所で祈っていると思います。私たちがそのように祈ることができるのは、このイエス様こそその祈りを聞かれ、私たちに奇跡を起こしてくださる素晴らしいお方だということを知っているからです。この方こそ決して変わることのない自分の宝だとしているから、このお方に祈るのではないでしょうか。また3月に入ってからは朝ミラクルで祈りましょうと、特にそのことを強化してきた時です。そのように朝起きて準備をしてここまで来るのに、それぞれいろんな犠牲を払ってきていると思います。それでもいいと思えるのは、このお方が本当に素晴らしいお方、私たちの祈りを聞いてくださるお方、私たちの宝としているから、そのように祈ることができるのではないでしょうか。私たちがこのイエス様を自分の宝として、そしてこのイエス様に祈りを捧げていくならば、私たちは朽ちることのない宝を天に積み上げているということになるのです。私たちが朽ちることのない宝を天に積み上げるというのは、祈ることによって積み上げることということです。また2番目に、私たちはどのように宝を積み上げるでしょうか。それは献金という形で宝を積み上げているのです。私たちは普段のその礼拝の中で献金をします。また特別な時に献金をします。この新街道のためにも私たちは大きな献金をしました。また、少しずつ箱献金というものを捧げています。箱献金は今76件集まり、12万円を超えるほど集まりました。私たちがそのように自分にとって大切なお金というものを神様に捧げるということ、それはこの神様が素晴らしいということを知っていなければできないことです。この神様が本当に良いことをしてくださるということを信じていなければ、自分のお金を神様に捧げるということはできません。私たちがこの神様を自分の宝として、決して変わることのない、朽ちることのない宝としているから、私たちは献金を捧げることができます。喜んで捧げることができます。それが私たちの宝を天に積み上げるということです。また先ほどお知らせにありましたけれども、3月4月とイースターセレブレーションでお祝いをします。そしてこの時はお互いのファミリーのために献金をするように今回はしています。自分が楽しむための献金ではない、相手のファミリー、他の兄弟姉妹が楽しむための献金、思う存分イースターをお祝いすることができるように、そのために捧げる献金です。私たちが自分のお金を自分のために使うのではなく、
神様のために、また他の兄弟姉妹のために使うとき、自分のために使う以上の喜び、何とも言えない満足感というものを得ることができるのではないでしょうか。神様に捧げる献金、また兄弟姉妹のために捧げる献金、それを捧げることによって私たちは天に宝を積んでいることになるのです。また3番目に、私たちはどのように献金を、どのように宝を積み上げるでしょうか。それは伝道することによって積み上げているのです。イエス様は素晴らしいということをたたえ、その素晴らしいイエス様を他の人々に伝えること、それによって私たちは宝を天に積み上げているのです。今言ったように3月4月とイースターセレブレーションがあります。私たちはこのことを他の人々に伝えます。まだイエス様を知らない、本当の喜びを知らない人たちに伝えに行きます。チラシを配ったり、電話をしたり、メールをしたり、家に訪問したり、そのようにしてこのイエス様を伝えに行きます。伝道するにしても私たちは犠牲を払わなければいけません。でもその犠牲を払ってもいいと思えるのは、このお方が素晴らしいということを知っているから、このお方が良いことをしてくださるというのを知っているからです。このお方を自分の宝としているから、私たちは伝道に出ていくことも嬉しいこと、喜びなこととして出ていくことができるのです。そして私たちがそのように捧げていくときに、神様はそれを天の宝として積み上げてくださるのです。私たちが神様に祈ること、また献金を捧げること、そして神様の素晴らしさを伝えること、そのことによって私たちは天に宝を積むことになります。これら3つのことを一言で言うならば、それは礼拝するということです。私たちが神を礼拝すること、神様は素晴らしいと褒めたたえること、それが朽ちることのない宝を天に積み上げるということになるのではないでしょうか。天の宝というものは目に見えるものではありません。今言った祈りというものも、あえて人前で見せるように祈るものではありません。一人で祈る祈り、心の中で祈る祈り、そのようなものがあります。献金において私たちがこれだけ捧げているんだと他の兄弟姉妹にアピールするものではありません。伝道においても私は今日何人に声をかけたと自慢することではありません。祈ることも、また献金していることも、伝道していることも、人に見えない隠れた働きかもしれない。しかし神様はあなたが捧げているその行いを全てご存知で、そしてその全てを天に宝として積み上げてくださっているのです。私たちがイエス様を宝として捧げていくその行い、それが朽ちることのない宝、そしてそれを天に積み上げていくということになるのです。私たちはまずこの朽ちることのないイエス様を自分の宝としていきたいと思うのです。イエス様は朽ちることも古くなることもなくなることもありません。しかも栄光の富を持って私たちの必要を全て満たしてくださるお方です。このイエス様が私たちのうちにおられるなら、私たちは本当の安心を持って生きることができます。もし私たちが朽ちるようなもので、一時的なもので安心しようとするならば、永遠に満足することはできません。たとえ一つのものが満たされても、また別のもので不足を感じて、それを満たされたいと求め続けていく。朽ちるようなもの、一時的なものをよりどころにするならば、私たちは決して満たされることがありません。しかし栄光の富を持って私たちの必要を全て満たしてくださるこのお方をよりどころとするならば、私たちは本当の満足を得て生きることができるのです。そして私たちが神様の愛をもっと体験していくならば、もっと受けていくならば、私たちは受けるだけではなく、その受けた恵みを自ら他の人に分かち合ったり、また喜んで捧げたいと思うようになるのではないでしょうか。このルカの方には、持ち物を売って施しをしなさいとあります。私たちが与えられているもの、持っているもの、それを使って他の人のために使っていくこと、私たちが神様の愛に満たされていくならば、
それを喜んで捧げていくことができるように変えられていくのです。いやいや捧げるのではない、喜んで心から捧げていくことができるようになるのです。イエス様の中には永遠の命があります。また罪の許しがあります。本当の自由があります。イエス様の中には死の力をも打ち破る勝利の力があります。そのイエス様はこの世の何者にも変えられない宝です。このイエス様を得た人は本当の宝を得た人となれるのです。そして本当の宝を見つけた人はそれを得るためにこの地上の宝を売り払うこと、この地上の宝を使うことを惜しみなく喜んですることができるようになるのです。地上に蓄えるのをやめなさいというのは決して貯金をするのがダメだ、自分のために蓄えるのがダメだと言っているのではありません。私も小学生の頃から貯金をするのが好きでしたから貯めてましたよ。お年玉もしっかり貯めていました。でも小学生の頃はそれを何のために使ったらよいかとわからないままにただただ貯めていました。でも中学生になって教会に来るようになり、イエス様を信じるようになった時、私が貯めてきたこのお金は神様のために使うお金なんだということが分かるようになりました。その貯めてきたお金をキャンプに出るためのお金に使ったり、またそれの、貯めてきたお金をちょうどいくらか貯まってきた時に神様はこのために使いなさいという捧げる機会をしっかりと用意してくださっていました。私が捧げたいと思うその金額がしっかりと備えられているように、私は自分のお金をそのように神様のために貯めて、そして神様のために捧げてきました。イエス様は決して貯金をすることや蓄えることをしてはいけないと言われたわけではありません。それを何のために使うのか、その目的が何かということに私たちに問われているのです。そのお金を自分のためだけに使おうと思うならば、いつの間にかそのお金に支配されるものになってしまいます。そのようにお金に支配されるものではない、そのお金をしっかりと管理し神様に捧げるように、神様のために使うようにと言っておられるのではないでしょうか。この地上に宝を積む者はこの地上に心があります。ですからそういう人は、天国のことを考えることがありません。またこの地上に執着し天国に期待することもないのです。しかし天に宝を積んでいる者は天国に希望と期待を持っています。自分の宝が天にあるので自分の心も天にあるからです。そういう人は天国が待ち遠しくて仕方ない生き方、永遠を思いながら天国に行けることを待ち望んで楽しみにして生きることができるのです。地上に縛られることがない、地上のお金や権力やそういうものに縛られることなく、本当の自由を受けて天国を思いながら生きることができる。天に宝を積む者というのはそのような生き方をすることができるのです。もしあなたのところに天国からの迎えが来たら、あなたはどうするでしょうか。まだまだ私はこの地上に残りたいと言ってその迎えを断るでしょうか。それとも喜んで感謝してその天国に行くものとなるでしょうか。あなたがこの地上で天に宝を積んでいるかどうか、そのことによってそれが決まっていくのです。私たちは自分の宝を自分のためにこの地上に宝を貯めること、地上に積み上げることをやめたいと思うのです。この地上で宝を集めること、この地上の宝に執着することをやめたいと思うのです。そのような生き方ではなく、天に宝を積む生き方、天に宝を蓄える生き方、そのような生き方を捧げていきたいとそのように思います。そして私たちがそのように生きていくならば、私たちの目はいつも天国を向いて生きていくことができます。永遠に変わることのない、朽ちることのないこ
のイエス様を宝として、そしてイエス様を礼拝していくものとなっていきたいと思うのです。今週は特別、火曜日は新街道のため理工学院の評議会が行われます。そのことのために私たちは祈りという宝を天に積み上げたいと思うのです。火曜日の朝ミラクルに参加して、心を一つにして祈りたいと、そのように思うのです。この神様が素晴らしいことをしてくださる、そのことを信じて祈るとき、私たちのその祈りは、その祈った言葉、その祈った時間は天国に宝として積み上げられていくのです。また今週は受難週です。イエス様の十字架を覚える1週間です。それぞれが神様のために捧げること、何か我慢すること、そのようなことを通していつも以上にイエス様の十字架を近くに感じ、イエス様の愛をたくさん受けて、今週1週間イエス様を礼拝し続けて天に宝を積み上げる、そのようなものとさせられていきたいと、そのように思うのです。それでは今日の御言葉をもう一度告白してお祈りしたいと思います。スクリーンに出ているこの12章の33節を共に告白し、それを自分のものとできるように信じて告白し祈りたいと思います。では告白しましょう。1、2のはい。朽ちることのない宝を天に積み上げなさい。ルカ12の33。お祈りします。